4曲はダンスのリズムで、それに歌がついています。1曲目と4曲目はですね、フラメンコのような感じの曲で、3曲目はホタというダンスの様式なんですけれども、北の方のダンスだそうです。ですので、ちょっとフラメンコとは違って曲を聴いたら分かると思うんですけれども、飛び跳ねたりですね、足を上げたり手を上げたり、とても元気ある曲です。なぜかというとですね、北は寒いのでそのように踊るというようなことを聞いたことがあります。では4曲続けてお聴きください。Tres Marias
スペイン歌曲、はい、スペイン歌曲はいかがでしょうか。とてもピアノも、皆さんギターでこういうのもしかしたら聞いたことあるかもしれないですけれども、ピアノでもこのような感じで激しくですね、まるでギターで、時にはギターの音色、そしてピアノの音色のですね、音色の良さを生かして、本当にすごく楽しい曲でした。では、1曲ですかね、1曲、歌をもう1曲出させていただきます。
よ